こ入ってくのかな。これか。ここ怖え怖え怖え、なんかめっちゃ怖いああ恐ろしかった今。これも後でいいかな。これさ、電池がさ切れた多分もう一応フェザー的なものが役立ってるかも。そうだったね。うわいい眺めや。いやいいね。
こっちは太平洋か。すごいな、すごいな、このまあ両方太平洋か両方太平洋、太平洋って伊豆半島のあっちとこっちって感じで、両サイドを見てちゃうっていうね、すごいね。ここは面白いね、この道は。パラグライダーやってるしね。パラグライダーね、ポイントがあるんだね、パラグライダーポイントが。ハングライダーもいるじゃん。